んどうはい、みーちゃんどこ一番じゃあ俺ここダメここみーちゃんのところおばあちゃんのところマグロ納豆にカキの酢味噌和え納豆これ何マグロ納豆いや、絶対大好きみーちゃん大好きこれ、うんマグロトロロにキンテラ納豆マグロ納豆触らない自分の洗濯にテストをつけてもらうとパッタ全ての洗濯をちょっと待った教授大げさ100点満点の洗剤どれを使っても同じよねでは試してくださいまず1回目の洗濯でうわ洗浄力全然違うそして10回目何これ色変わってないそれがオンリーワンのナノスマートラケンタッキー史上初のバッキーニンニクの香りにあれどこ行ったかこの辛さこれがコクか辛味噌ニンニクチーバッキーケンタッキーバーガーズケンタのバーガーをあなたが圧倒的肉肉しさ圧倒的弾力圧倒的ご飯はラーメンだ。ラーメンだ。うん。あの宗教団体エホバの証人の元の先生たちがラーメンね。会見を開きました。昨日のおでん味が染みてうまい。何？フォーク？フォーク？納豆も食べます。
出席していたことがありました。納豆ご飯食べてもいいの？クニーゲームやってる。クニーご飯だよ。クニークニーこれが隠すのやる。ご飯いる。みーちゃんもいるんだけど、はい、クニーのラーメン、うん、ラーメン。みーちゃんここ、どうぞ。みーちゃんここにしたんだ。じゃあおばあちゃんどうするの？なんで？あんたを食べる。パパはなんで？みーちゃん、お兄ちゃん、それ俺のなんだけど。いいにこれじゃん。みーちゃん、おばあちゃんの手前やいい子。俺これ、うん、おばあ、お兄ちゃんこっち、お兄ちゃんこっち。やられちゃん、ちゃん食べてよ。出してくれたんだもん。みーちゃんね、もう少しね、あんたも少しね。ああ、ママ言わないで、お母さんのところで食べなさい。強い口調で。ここはいい、お兄ちゃんとここへ。今年9月の会議では、別の職員に。ご飯もいるの。それ食べてからにしよう。ちょっと待ってもいいよ。死体遺棄の疑いで逮捕されたのは千葉県八千代市に住む会社員鳥俊也容疑者です。鳥容疑者は今週山梨県内の山林に当時18歳の会社員の女性の遺体を遺棄した疑いが持たれています。女性の遺体は発見時白骨化していたということです。いった
系列で相次ぐ不祥事です。日本テレビ系列の日本海テレビが急遽開いた緊急会見。ね、着服してた元幹部社員が日本テレビの顔ともいえる24時間テレビに寄せられた寄付金などを着服していたと謝罪したのです。24時間テレビの寄付金という皆様の善意を着服としたことは、この皆様の寄付金言語道断だと思います。本当に申し訳ございません。着服をしていたのは日本海テレビで経理などを担当していた元経営戦略局長53歳です。田村元局長は24時間テレビに寄せられたおよそ264万円の寄付金と会社の売上金およそ853万円の合わせて1118万円を着服したとして懲戒解雇処分に。ここちょっかっちんできないわ。めちゃんのお腹にも入んない。寄付金を着服していたのでしょうか。かむちゃんの24時間テレビの寄付金は募金終了後、金融機関へ運ぶまでの間本社で保管する。違う、かむちゃんやね、取り終わった。その間にめちゃんと喧嘩したの。違う、取らやね、かむちゃんに渡さないからみんな言ったじゃん。誰トラの人に行ったの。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 10年前から行われていました。耳のすごっこに入った。経理の管理という立場を作用したものと考えさせたいなと。若狭弁護士は今回の着服について極めて悪質だと話します。善意のお金を逆に裏切る、著しく多くの人の純粋な善意をことごとく踏みにじるということですから、悪質な事実と評価されるのは間違いないと。伝承を一切しないということになると、教育2年から教育3年の実刑というのが一番考えられると思います。この件を受け、日本海テレビ会長の田口氏は辞任し、西島社長は3ヶ月分の給与を返上するということです。また日本海テレビは24時間テレビへの寄付金への着服の被害者は寄付を寄せた人だとして刑事告発も検討しているといいます。日本テレビは24時間テレビの寄付金着服についてどうなったら給料いいだろうに。寄付金の着服は断じて許されることではなく、今回の事案は誠に遺憾です。しかし系列局の金の問題はこれだけではありませんでした。同じく日本テレビ系列の読売テレビでも社員がおよそ1380万円を学院制作会社を通じて不正請求していたことが明らかになりました。高速道路を走る車のドライブレコーダー映像。次の瞬間、うわ危ない。前の車が急に車線変更をしたところ、突然目の前に現れたのは1台の逆走車です。運転手は慌ててハンドルを切り、衝突を回避することができましたが、思わず心の声が。これはおととい午後2時ごろ、愛知県豊川市を通る東名高速道路で撮影されたものです。目撃した運転手によると、あっという間に近づいてくる感じでした。前のまま避けたとたびに、いきなり視界に入っていったんで、突然現れた逆走車を回避できたのにはある理由がありました。電光掲示板に逆走注意という表示が
今出てまして、まあ、来るかもしれないなと思って電光掲示板が映ってから逆走車が現れるまでの時間はわずか1分ほどのことでした。そうしていた車の運転手は味はどう？どの人物だったのでしょうか。後方を走っていた別の車がその運転手の様子を捉えていました。警察によると逆走運転していたのは80代の女性。目撃地点から7キロ以上離れたバーキンエリアに U ターンした際逆走してしまったとのことでした。事故につながりかねない今回の逆走行為でしたが、警察によると事故や怪我はなく無事保護されたとのことでした。ビット。住宅街の道路に向けられた防犯カメラの映像です。白い車が十字路に差し掛かった次の瞬間、マグロ納豆はうまい、食ってない。みーちゃんがラーメン食べてたらマグロ食べる。もう食べたこれ。食べた。どう？おいしい、おいしい。ちょっと生臭くて私ダメかも。生のカキ生臭い。先週土曜日の朝、洗わなくていいやつ。いや、多分ちゃんは大丈夫。通過しようとした時のことでした。車の右側から来た自転車と衝突し、自転車の人物は車のボンネットの上へ。車はそのままの状態で15メートルほど走ってから停車。その瞬間、自転車の人物は地面に転がしてしまいました。映像を見ると、車側の道路に一時停止の標識はありません。では、自転車側の道路はどうなっているのでしょうか。自転車側の道路を見てみますと、このように一時停止の標識があります。現場の十字路に設置されたカーブミラーは合わせて3つ。ただ、自転車側の道路からは白い車側の状況が確認しづらくなっていました。現場近くに住む人はこの十字路についてこう話します。これやめたら来てくれる？なんか行かはずなの？頼むうち嫌だね。突っ込まれるかと思って。なんか事故っぽいですかね。と思います。スピードが出やすいのかな。見づらいって言ってもらうのもあるかもしれないですね。撮ってもらうの？撮って。リストが入手したのは今年1月に同じ車で撮影されたドライブレコーダー映像。車が十字路に差し掛かった瞬間、やはり画面右から現れた自転車と衝突しそうになっています。この車を運転していた男性は当時の状況について自分にも落ち度はあるとしつつこう話します。左側大丈夫だなと思ってこう発進しようとしたら右から急に自転車が見えて慌ててブレーキを踏んだというところで、自転車がそのまま走ってこられたということと、あの片手にスマートフォンを持った状態でちょっとこの運転は、あの危ないんじゃないのかなというふうに思いました。今回の事故はどのようにして起きたのでしょうか。警察が詳しい事故原因を調べています。こんばんは。こんばんは。札幌のスタジオから道内関係のニュースをお伝えします。まずは速報です。北海道は今月24日に札幌市内で回収された2羽のハシブトガラスの死骸から致死率の高い高病原性鳥インフルエンザウイルスが検出されたと発表しました。今シーズン高病原性の確認は道内12例目で札幌では初めてです。回収された半径3キロ以内に養鶏場などはありませんが、道は感染対策の徹底を呼びかけています。今日のトップです。札幌の副都心新札幌が大きく変わります。はい、再開発が進むエリアにあさって都市型商業施設リビ新札幌がオープンします。まあ、すごいろんなものができてるな、新しいの。ライブの様子中継でお伝えします。糸口さん、
あれ空じゃないの、あさって30日にオープンするリミ新札幌の中にある出演公園です。この公園の上ですね、こちらには縦横16メートルの大型 LED ビジョンが設置されています。この時間そうです、振りが飛んだり時間によって変化するんです。またクリスマスの時期には特別な演出もされるそうなんです。またこのようにですね、キャンピングチェアやレジャーシートを無料で貸し出してくれるんです。テイクアウトで買った商品をここで座って食べることもできるんです。皆さん外がどれだけ寒くてもここで食べたりするとピニック気分味わえますよ。いやこれは道民にとってありがたいですよね。特にこれから冬はもう雪に街が閉ざされちゃいますから、こういった天候に左右されない場所って重宝しますよね。どういった狙いを持って作られた室内の公園なんでしょうか。はい、この共生の公園のデザインの監修をした金子さんに伺います。どうもよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。なぜこの公園を作ったんですか。はい、人の商業施設ですとやはりお買い物ですとかご飲食のみに特化した部分なんですけど、今回はこちらの緑豊かな365日市内公園で素敵な体験をしていただきたいと思って設計をお願いしました。中継が始まる前にもこの多くのお子さんが遊んでましたよね。はい、素敵だなと思います。そしてこの自慢の室内公園をグルメに囲むように美味しいグルメのお店も並んでいます。そんな美人札幌の魅力をぐぐっとまとめました。 JR 新札幌駅の北側にできる美人札幌、2階地上2階建て、大規模な再開発プロジェクトの一部としてあさってオープンします。 JR 新札幌駅の本校から歩いて何分でしょうか。スタートです。何が開いてて明るいの。新札幌駅はあれ止まるんだって、エアポート埋まったのあるけ、ビビパークの周りには北海道初上陸のグルメなどおよそ15点が軒を連ねています。カステラさん、イタリアンですか。うわ、こちらのお店の一押しは貴重なイクラ牛のハンバーグとパスタを使ったメニュー、うん、食べ方にも特徴が。和牛パスタです。わあ、すごい美味しそう。上にハンバーグ乗ってますよ。はい、失礼します。これ、叩いてくれるの。かけんのか、なんか焼いてくれるの。バッタリーです。あ、腰が出てきた。この選手見たら、こちらで全部やってくれる。パスタもローサン小麦を使った特注の太麺、ビビでしか食べられません。あ、俺もご飯ちょうだい。こちらも道内初登場。大勢の人が並んでいるのはよいしょ。ベーグルにはローストチーズを挟んだり、クリームチーズを挟んだり、どれか完成してしまいました。そしてこちらはカキだね。スタイルを覆うカキが並んでいます。海賊さんさ、ねえ隠して、国海賊くん、海賊さんさ、探す、一緒に探す、なんで？うまい。うまい。子供さんが多いというので、すごく気になってしまうので、買っていただければ。昔好きだったんだ。ねえ。生はダメ。生ダメだった？生は嫌だけど、フライは食べてる。この電気使わないの？使う。お母さんにお話を伺いました。その方は10年以上新札幌で暮らしているそうなんですが、どうも。年々、暮らしやすく、しやすい風になっているとおっしゃられていました。日々のオープンで地域の暮らしは大きく変わろうとしています。こういう味がついてる。新札幌のこれまでとこれからです。お母さん、なんてなってる。新しい店舗。赤ちゃんの時納豆大好きだった。赤ちゃん、赤ちゃんの時もおえってしてたんだよ。
宙に見てたの。うえーって。はい、じゃあどこで？あずんちゃん、みーちゃんのおむつ買ってきてくれた？うん。直結の商業施設で、この日オープンする小島ビッグカメラを訪れた人たちです。今、オープンしました。今日マグロマット。マグロマット。カッソリだね。朝食でございます。同じ量のラーメン食べてるのみーちゃんはまた食べてて、だから見てごらん。あ、ここみーちゃんちゃんと座りな。足が立つよ。あ、吐く前。おいしい。もうちょっと前。一回どけて、あの運べない。あ、そっか、なるほどね。お腹が閉まってんのね。あー、ダメだ、重たくて。よっ、うわぁ、書類の間違いをさ、書類の間違いをしてきたのよ、委員会で、そしたら、役場の前で立って待ってんのね、俺来んの。誰？課長と部長が。うん、何の何だろう。いや、俺が間違いして、ここ抜けてるよっての、うん、気づいて、あとがこそっと言ってさ、うん、この、ここ、あの、単位抜けてるよって言ったら、あ、ご指摘ありがとうございますって言うよ、うん、いやいや、そんな大したことじゃないと、うん、いや、抜けてくから、うん、ここだけあれ見たら、1000円の1000円単位で返してないから、普通の300万ぐらいになっちゃう、3億円とかの話なのにって言ったら、あ、ありがとうございますでしょ。だから俺今日行ったでしょ。たら待ってんの入り口でって書類持って。そしてどうした。直しました。直しました、うん、確認を取って。いやいや、ご指摘ありがとうございましたとか。あと委員会でさ、俺聞いたことを間違ったのよ。でほら、黒川のやつ2人で200万で、お前1人100万しかねえのってたじゃん、うん、いやおかしいなっつって決算書見たら、あれ数字違うぞってなってたのよ。おかしいなっつって、じゃあこれ決算委員会で言おうかなと思ってメモっといたら、じゃあほらバカ税務課長のおかげで決算委員会飛んだしょね、捕まって。ああああああ、はいはい、飛んだしょ、うん、ああなくなったなと思ったらさ、あどうだったっけな、教育委員会かな、じゃあ、なんか教育だね、ってこと。俺、裏口から入るの、いつも近いから。裏っていうか、その2つあるの、正面とサブがあるの。サブの方が、近いからこっちから入るんだけど、だから正面でもあるさもんね。だから、2人してこうやってタッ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 入ってきてさ、なんかあったんかなと思いながら、俺じゃないと思うからこうやって言ってたらさ、ジャスト見ときジャスト見ときって言うから、はいっつってこの間もこの間質問があったやつを200万円って言ってしまいましたが、実は1人200万円で2人で400万円ですでしょうね。ねえ、あですよねと。おかや決算書見たら合わないから言おうかなと思ってたんですと言ったら、いやその会議で委員会で言えばいいのに、前もって待ってんのね。いやだから委員会ではいい、指摘されたくなかったの。違うの。いやだとしてもだよ、待ってんのすごいなと思って。なんでチュルチュルにさ、辛いやつかけるの。大好きなの、うん、赤ちゃんとに食べたの、うん、新札幌にはシャトルバス乗り場が新設され、1日最大2400人もの。いや、変身的なんだけどさ。いいのに。なんか理由があってそうするんじゃない、でも変身的っていうか。だけどなんかすごいなと思って。議員って。うん。それなら電話とかでいいじゃん。そんなそこで待ってなくて。それか、その当日言われたくないのよ。そういう姿勢を見せなきゃダメなんだよ。いや、
にそうやって言ってくる人がいるってことね。そんな過去にそういう感じでいたっていうことじゃないの。議員の中で、まあ、ちゃんと言わなきゃダメだぞって言う人がいたんだね。だから決算委員会で言うはずだったけどったら、あーってなってさ、叱責を食らうんじゃないの、委員会で言われたら。ね、しかも食べた、すごい早いね、おかわり。かつての副都心計画からおよそ50年なってないとかって言われたのか、昔はほら、パワハラパワハラとかってないか、なかった時代だから、昔はパワハラしまくりだったんだろうね、うん、そうですね、結構わざわざ行ってみたくなる街、変わりますね。だから権力が欲しくなる、うん、周辺地図で見てみましょうか。ちょっと気持ちいいもんだって。まあそうやってやってくれたって言ってもらったのね、うん、偉いのかなって勘違いしちゃうよね。そう、あ、これは怒ってはいけないと思って、よし今日は北斗行こうっつって怒ってんの。北斗行ってきたの、負けた、負けた、3万、違う3万ちょい、3万ちょい、違う負けた、はい、違うの同じだぞ、かわいい、違う、違うね、違う、違うの、何が同じだ、同じだろそれ、違う、それめっちゃ引き肉ですわ、嫌だ、人のネタは嫌なのにな。じゃあ違う、正解、なんで違うじゃん、昨日から違うんじゃん、正解って言うと終わるからな。はい、解読解除したところ、兄ちゃんまた乗っかったらお兄ちゃん怒るよ。お兄ちゃん眠いです、保育園があります、こちらの保育園ではすぐ青いやつ返して、あれはあれはやめられなくなるわ、議員は役場の人たち、いや、つかないんじゃない、うん、俺細かいじゃん、あとや、ほら、だから言って200万、はい、そんなわけねえなと思うじゃん、はい、職員の給料がさ200万でも低いのにさ、2人で1年で100万ずつって調べたら、え、合わねえっつって、よし、これ決算委員会で言ってやろうと思ったら、よしちゃん流れちゃったから、いや言えなかったなって、仕事した感出したかったんだけどな、だから横も、いや俺ネットで言うからでしょ、おそらくそうだと思う、ネットで言ってやったぜとか言うから、そうだな、全部にしようかな、気をつけよう、痛いぞ、いやでもすごいな、待ってんだもんね、やめろ、すごいね、ほら息子に何すんだ、自分より年上の人がだよ、お父さん頑張れ、自分の低い給料が高いから非課税の人が非課税の人に立って税金も払わない人に今払ってますよ、し、読売新聞も来ててさ、死んだで、前のなんかあの事件の時にさ、インタビュー受けたんだよ、これ、ときちゃん寝てるから、みんちゃん
返して。あ、いや。何ぐらい受けたの？何に言ったんだよ。みーちゃん、トキちゃん寝てる。わかんない。ついに俺それさ、はい、配信してる時にかかってきたやつ。だからその配信してる時のものをさ、あのインタビュー受けてるのを店頭で流したんだよ、あの事務放送で。で、こうこうこうでこうなんですって言ったら、だからさ、今日おそらくあれ読売新聞の局長かなんかでね、二人で来てさ、当たるあの雑見の時に読売新聞の方がちょっとお話があるって言って待ってんのさ、また何よっつって、そしたらあのインタビューを受ける模様を流すとは思わなかったと、生配信中に電話してしまったと、なんかそれを消してくれって言うんだよ、インタビューだな。いや、そのインタビュー受けてるその模様ってのはあんまり適してないんだよ、だからもうネタをこっちは先に言っちゃったみたいなもんだ。だからインタビューを受けた結果を言うんだけど、受けてる最中を言うのは良くないらしいね、向こうは。めちゃくちゃ怒られたって言うんだよ。誰に怒られたんだって言ったの俺、言えないって言うんだよ。いや、そりゃ言えないって言ったらお前なんか気悪いなって、あ、考えときますって言って、うん、また悪いの選んじゃったなと思ったんじゃない、インタビュー。めんどくせんな、うん、ミスターめんどくさいですから、うん、スパークリングワイン、それぐらいだって、おいしい、別に悪いことじゃないし、うん、ね、向こうも悪いこと言ってないしさ、うん、そういうもんじゃないんだって、向こうがちょっと先にのくせさ、俺が電話したらさ、そこをさ、なんで使うんだよ、音声を、うん、だから先取りされちゃ嫌なんでしょ、どうなんだろうな、インタビューで自分たちが先にあのインタビューした、うん、後にやるのにはいいけど、うん、インタビューしてるその模様、うん、はまずいんだって、でも分かんない、ただ嫌なんでね、それわざわざこれかどっかでね、あれ読売新聞なんてないじゃん、ここあるよ、読売新聞あるの、うん、取ってくれませんかって来るもん、あの袋もらって持ってきてね、読売新聞の何支局あるの、支局あると思う、幼稚に、うん、どっか、あのやつだよ、あれ、どっから見たら、あ、じゃあさ、どっから来たわけじゃないんだ、ないと思うよ、うん、若い人、いや、欲しくった人、あ、分かんないけど、あるわ、支局、うん、読売新聞どっか、あそこにあって、看板使われてた、あの十字街ってさ、あ、じゃあ読売の与一新聞の人が聞いてきたのかな、ニューも使った、ニューも使った、ニューも使わないよ、使ったない、なんか髪入ってきたの、髪入ってきたの、ばあちゃん仕上げとか、あ、染めたです、食品ロスの削減に努めようと規格外の素材を使ったクラフトビールを作っていて、青の雫はシリーズの第3弾です。これまでにもパンを材料にしていて、水分を飛ばしたパンをミキサーで粉状にしてビールに使っていました。あるわ、支局ない、あるわ、この間新聞取りませんか、3ヶ月だけでもいいんですけど、いやー、自分は届かないですよ、うん、したら、どうも、廃棄する予定のパンが町内のゴミ袋、あったあった、あれもあったんだ、提供されます、で、隣の家ではね、うん、3ヶ月取るって言ったら、なんかいっぱい先生なの、うん、くれたからね、3ヶ月取ることにした、あれ取ってくれたって言って、あらな、ちょろいなうちネットで、スマホで見せるから、だけど、その子
どうなってんだろうね。本当に逮捕されたね。まだ入ってるのかね。うん、青い池の PR にもつながると。懲役何年？まだだな。いや、執行猶予すっから。懲役は3年、執行猶予5年だね。3年、5年って少ない。だけど、一応倍面職でしょ。うん。もう多分面職。東海面職。やめろ、東海面職の歌を歌うの。何？何？東海面職？まあ、つまり、罰を、罰の意味で、まあ、やめろって言ってやめさせられる。悪いことしたから、やめろって言われて、やめなきゃならなくなる。退職金も出ないし、その前に辞めれば退職金出るけど、辞めれないよ。そうだよね。どうだった？一つなんで辞めて退職金出るなんてなったら、ねえ、40万でね、わかんない、何本もらってたんだから。ごちそうさまでした。あ、もらったもらった。じゃあ、これ隠して滑りたいです。待って。あ、まだ。虐待を受け、障害年金を着服されたなどと、やー、食ったな。うわー。